天坂の住宅地の神というべき町長崎、初級編の東山南山手、中級編の金毘羅山山腹と歩いてきましたが、今回はその最終回、上級編の稲佐山山腹です。おはようございます。天坂の住宅地を歩く長崎三部作の最終回です。勝手に私が上級編と名付けております。稲佐山の山麓の住宅地を歩いていきたいと思います。それでですね、稲佐山の山麓は南から北にかけてずっと展開してるんですけど、割と南の方にあります阿久の浦という場所、そこから歩いていきます。で、登ったり降りたりしながらですね、斜面を歩いていくことになるので、その関係もあってですね、最初はこの上まで今バスで上がってきました。上野坂というバス停で降りまして、そこから上から攻めるということで始めたいと思います。長崎港の西側の岸にはですね、ずっと長崎造船所、これ官営の造船所から三菱、そして今三菱重工の造船所になってるんですが、そこの造船所の施設がずっと海岸沿いにありまして、その後ろ側に、住宅地が広がってるんですね。ということで、三菱重工関係、あるいは三菱電機の工場もありますけど、そういった企業関係のですね、企業城下町にもなっておりまして、集落の中に、関係した建物が建っています。例えばここにありますこの真っ白な建物ですね。当屋のところに赤い三菱マークがドンとついておりますけど、これは三菱重工の社員寮、造船所の社員寮です。まずこの山腹の道路、これを北に向かって移動していきます。造船所があるということはですね、ドックを構築しなきゃいけないので、深い海が岸のそばになければならないということは、入江地形ですね。入江にドックが形成されているということでございまして、尾根と谷が連続するような、そういう地形になってないと、いけません。横須賀なんかもそうですし、呉もこの間歩きましたけど、同じような感じ。そしてここの長崎はその最たるものでございます。ですので、今日歩く住宅地は谷と尾根、これを連続した形の非常に変化に富んだ、地形に変化に富んだ、住宅地ということになります。尾根の下をくぐるトンネルを抜けました。抜けますと秋月町という住宅地になります。谷ですね。谷に形成されている住宅地。長崎港を挟んで対岸に見えているのが長崎の中心市街地。ちょうどそうですね、東山手、南山手のあたりが見えてるんですかね。この長崎編の最初に歩いた、初級編で歩いた丘ですね。眼下に見えているのが三菱重工の長崎造船所で、丘の上にね立っている白いでっかい建物は本館です。でっかい三菱マークがついています。下に古いドックがあったり、千松閣っていう迎賓館になっている建物があったりします。いけるかな。なんか向こうの方がメインストリートっぽいな。これいけないかな。いけるいける。ここ
に道が、ここまで道路が来てんだ。配達されてますけど、大変ですね。宅急便。今ね、宅急便の方はここまで車で来られて、こっからこの坂道をね、降りていかれました。ああ、ここに川があるわ。川だ。水は枯れてます。でも雨降るとすごいんでしょうね。結構深いですからね。ここで川がこっちから合流しています。レンガ塀があったり、石垣が古そうだったりするんで、やっぱりこの住宅地はね、長崎造船所のすぐ近くということですから、最初に手つけられたのが古いんでしょうね。随分降りてきました。空き家もありますね、結構ね。この家は古そうだ。よいしょ。下の道に降りました。造船所のすぐ隣の集落に登っています。ちょうど秋月町がよく見えますね。いや、これはなんだ。この道は神社だ。宮地獄神社。見えた見えた。本館が見えました。三菱本館。本館の左手に見えています緑の多い丘がありますよね。あそこは南山手の洋館群があるところですね。グラバー邸とかグラバー園ですね。でその左側が東山手、東山。この海岸沿いの道、三菱通りっていう名前です。完全に企業城下町。今、アクノーラの住宅地の高いところに登りましてね、重工の造船所を見てます。そこにありますレンガ造の建物は資料館ですね。うわ、谷がすげえな。谷
崎市大谷町。谷の向こうは水の浦。一旦谷に降ります。ちょっとそっち行ってみようかな。横道見晴らしが良さそうだ。ここは地盤は岩盤ですね。この町を降りたところに三菱重工の記念長崎病院っていうのがあるんですけどね、こういうのが町の中にあるというのも企業城下町のよくあるパターン。これ古そうなレンガ塀。なんかいいね、ここ。大谷町。やっぱりこう対岸から見ると迫力ありますな。頂上にあるちょっと変わった建物はですね、ホテル、リゾートホテルです。隈研吾さんの設計。出ました。よいしょ。長崎市斜面移送システム。水鳥号。なんか使ったばっかりですね。中間駅にいます。本当だ。中間駅にいますよ。ここすごいな。中間駅の場所に水の浦公民館があります。そして常心寺ってお寺か。いや、これ長いぞ。ここは第3号だったかな。3つあるうちの3号機。ここが一番上だ。そこまで登ってきてもその先がまだまだ大変ですからね。結構レンガ塀が多いですな。いい景色。よいしょ、すげえ。右側が行けんのか。でっかいクレーンはジャイアントクレーンと呼ばれてまして、明治時代の建造物、世界遺産にもなってます。明治41年に建立された日がある。やっぱり古いんだな。
長崎の上級編をやっておりますけど、やっぱりね、上級編ですよ。きついわ。何がきついってね、やっぱり谷が細かくあるからね、アップダウンが激しいんですね。たどり着くかな、最後まで。今ちょうど歩き始めて2時間経ってます。なんだこれ。なんかここに私の城がありますよ。素晴らしいね、これ。ここはね、墓地なんです。集落の後ろ側の墓地ですが、これ抜けたところにもね、住宅地が続いているようなんですわ。墓地を抜けました。抜けましたってまだ墓地の中ですか。水の裏地区と、尾根の反対側の大鳥町ですかね。その間の山の上で、今眺めているのは北方向を向いてます。大鳥町で、左手にね、でっかいね、建物があると思うんですけど、あれが長崎市立丸尾中学校だそうです。その左、赤い看板が出ているのが、大江戸温泉物語長崎ホテル清風。その後ろ側にあるのが稲佐山の展望台。そしてこちらに目をやると、下の方に新しい建物がいくつか建っている。あの辺りが新しい長崎駅の周り。そして後ろ側の山が金毘羅山。いや、上級編やっぱきついわ。これどうやって降りていくの？これ行けるのかな？でもお墓ですからね、行けなきゃダメですよね。うわ、行けんのかこれ本当に。すごい道ですよ。抜けました。いやー、よかった。抜けれなかったらね、また戻ってね、下ぐるっと回んなきゃいけなかったからね。そしてまた上り坂です。横道があるといいんだけどな。これは横道だぞ。これでぐるっと江ノ浦の方に回れるかな。よしよし。桃山通り。明るく清潔な街並みを目指して。オッケーオッケー。これは抜けられそうだ。今ね、登ってきた墓地があそこです。なんだこれ。これは終わりだね、これね。横道と言いながらだんだん下がっていっちゃうけどね。よしとしましょう。おっと、分かれ道が来ました。このまま行くと多分降りていっちゃうんじゃないかな。で、左側は登っていきますが、そこでまたすぐに二手に分かれていて、左側は
神社、あれは神社に行って終わりということで、右がね行けそうなんでこの道にトライしています。これが抜けられると助かります。あ、大丈夫だ。そこにねゴミ置き場があるから行けるはず。行けそうだけれどもまた下ってしまうかな。左に行けるかな。行ってくれ。左に行った。また分かれてるぞ。こっちは江ノ浦。ここ行くとまたね降りていっちゃうから一旦登ります。でここに掲示板が、古い掲示板があるので多分行けると思います。ここは平戸小屋町。ほとんど廃屋ですね、この周りは。洗濯干してあるから人がいます。よいしょ。いけるかな。横道。これ横道だ。横道だ。いけた。あ、ダメだ。でもよしよし。いけるかなこれ。なんでこうせっかく登ったのに降りちゃうんだろうね。こっちだ。こっちが行ける。できる限り横道をね選びたいです。さっき登った墓地の高さまで来ました。出ました。空中駐車場。はい。この町が江ノ浦。稲佐山のお膝元。本来はですね、上まで登っていくべきなんですけど、もう体力に限界に来てますからね。少しずつ降りてきますね。実はこの後もう一箇所上まで登んなきゃいけないところがありますので、そこまで体力を温存しておきたいと思います。これがメインストリート。こっちから降りてくるメインストリート。これ稲佐山登山道の入り口前ですか。かつて有利があったと言われている場所です。ほとんどね面影はないですけれども、旅館があるってことぐらいですかね。長崎の天坂の住宅地を歩く旅、いかがだったでしょうか。平らな土地が少ない長崎では、時代とともに住宅地が山の上へ上へと広がっていきました。外交として発展し、
外国人の住宅地が見られた東山南山手、高低差200メートルを超える金毘羅山の山腹、そして海岸線の造船所の背後に展開する起伏の激しい稲佐山山腹を歩きましたが、天海都市長崎の真髄をお伝えすることができたのではないかと思います。長崎にはまだまだ魅力的な浜坂の住宅地がありますので、またの機会に歩きたいと思います。ここまでご視聴いただきありがとうございました。またどこかの住宅地でお会いしましょう。さようなら。